この大きなイベント、大きくなろうイベントに一番最初にやるっていうのはちょっとおこがましいんですけど、でも皆さん、この後に続く皆さんがね、よりすぐりの人たちが来てくれていますけども、その途中、あるいはその後でやるのはちょっともう恐縮しちゃってできないので恥ずかしいですけど、しょっぱなにやらさせていただきました。次は肝心に至地方のお嬢さん、娘さんっていう愛情たっぷりの歌をやります。サレリとパンジニータは、グループアイマラ風にやらせていただきます。残りの2曲は、ロス・カルカス風にやらさせていただきます。
敬愛するグループは今の風にということで、クラシックな感じでやらせていただきます。パンドというのはボリビア、ご存知の方多いと思いますけど、ボリビアの一番北にある、州というか県というか、そういうところで、その、ふるさと参加みたいな形だと思います。やっぱりボリビアのフォルクローレっていうのはそういう、ふるさとを、愛を歌った曲というのが非常に多くございまして、その土地のリズムなんかを使いながらですね、歌うんですけども、次にお送りする、曲、こちらも私たちグループが非常に憧れているロスカルダス、こちらの本庁の、本庁に、憧れていますが、近づけるようにということで、作らせてもらったんですけれども、いかが歌っているチケアゴマルカ、チケアゴマルカ、こちらはラパスのですね、アイマー語でのということで、こちらも、ふるさとに帰りたい、お前を一目見ることなしに私は死ぬことはできない、非常にそういうふるさとを、伝えた歌です。カルカスに少しでも近づけたらと思いながら演奏をしたいと思いますので、最後、チケアゴマルカです。Ay, ay, ay, ay.
演奏はおとなしく聴かないでクラシックじゃないから曲が聴かないでなんて言うんですけど、そのセリフも言い忘れちゃうくらいなんで、初めて聴くこういうところに来るって方はフォルクローレ案外こう楽しんで聴いていただいていいところなので、最後の曲はもうノリノリの曲をやりますので、手拍子だったりこうリズム取ったりとか動いちゃっていいですから、ぜひぜひ最後の曲です。アンコールはないので、時間の都合でアンコールはないので、最後よかったらすげえ拍手をください。Obrigado.